本当に来たのね。人の秘密を盗み見るに飽き足らず、心の奥まで土足で踏み入る。ここが法治国家なら即投獄、無期懲役の永久労働ってところだけど、私の心の中であることに感謝なさい。私は寛大なの。これぐらいの無礼、まだ子供の遊びと流してあげるわ。寛大ときましたか。ではでは、戦う前に疑問点を解決しておきましょう。なぜ私とご主人様をこんなぬめっとした月の裏側に招き入れたのです。あなたの目的は何ですか。目的？そんなの必要だからに決まっているじゃない。あなたたちは私に仕える働きアリよ。この月の裏側で力尽きるまで強制労働をする奴隷ってこと。目から迷いが消えたわね。そうでなくちゃ面白くないわ。私はあなたたちをこき使ってこの迷宮を広げていく。そしてムーンセルの中枢にたどり着いてシステムを手に入れる。強大な力は選ばれた人間が管理しなくてはならない。生まれ持って統治する責任を帯びた者、それが貴族というものよ。まあ本当言うとすっごく面倒だし、私的にはぶっ壊したいんだけど、なぜか管理したくて仕方がないのよ。それでこそリン、いいえクイーンと呼ぶべきかしら。あなたはムーンセルを手に入れるのだものね。そうよ、あなたたちもランサーを見習って東坂凛ではなく女王様と呼びなさい。そうすれば命だけは助けてあげる。さあ言いなさい、声高らかに歌うように。これが最後のチャンスよ。より断然クイーンよ。だって王女じゃ国の予算を好きに使えないじゃない。あ、新しいタイプの警告の美女。そっか、真面目な女の子でもお金にがめついと国は滅びるのですね。月に村雲、花に風、画料伝生、玉に傷。ここはリンさんのため、心を鬼にして悪いところを落とすとしましょう。何よ、人を悪者みたいに。いいわ、こうなったらどっちが正しいか決着をつけてあげる。行くわよランサー、私たちは選ばれた貴族であることを証明するのよ。派手にぶちまけてもらおうかしら。いい尻尾じゃない、哺乳類。ぶっ刺した後は私の毛皮のコートにしてあげるわ、おばさん。どうも爬虫類、こちらもこんがり焼いた後、その尻尾をリザードのパンプスにして差し上げましょう。
ゆっくり。どちらも高級品ね。共倒れしてくれないかしら。
負けちゃったわけね。ま、いいけど、所詮はリハーサル。今回はあくまで前座だもの。じゃあね、リン。一時のパートナーだったけど、あなた、割と可愛かったわよ。私は負けてないよ。まだ戦えるんだから。とんでもないガッツですね。力の勝負ではリンさんを改心させるのは不可能のようです。ここはご主人様の出番と見ました。いつものクールな言葉攻めでツンツンしたリンさんをデレッとさせてくださいまし。なめるな。こうなったら最後の手段、あんただけでも道連れにしてあげるわ。そうよ。ここならサーヴァントも助けに来ない。正真正銘、私とあなただけの一対一の密室。というか、牢獄ね。悪いけど出口はないわ。ここは私の心だもの。あなたは一生、ここに閉じ込められるのよ。落ち着いてるじゃない。もう誰も助けに来られないのよ。出口もないのよ。パニクらないの。なんですって。打ち負かすって私を、私に捕まったくせに。望むところよ。かかってきなさい。負けないから。何を言われようが完全否定して返り討ちにしてやるわ。なにこの意志力。普段とは違う。ちょっとかっこいいかも。って何言ってるんだ私。油断は禁物。全力で拒絶しないと。私を反省させるとか言ったけど、私の何が悪いっていうの。そりゃ可愛くないかもしんないけど、お金は、そう、未来の研究するにも戦争するにもデートするにもお金が必要じゃない。部屋で動画サイト見るより豪華ペアプレミアムシートで映画見たいでしょ。マネーイズラブパワーでしょ。一緒にいたなんて言ったのよ。一緒なら何でも面白くなっちゃうかもなんて思ってないんだから。やっと私の魅力に気づいたのね。あんたを誘惑した覚えはないけど、立っていただけで骨抜きにしちゃうなんて、私も自分のキャラ立ちが恐ろしいわ。
あんたを言って。違う、そんなのじゃないわ。お約束だのツンデレだの勝手に人のこと決めつけないで。私は自分の好きにしているだけなのよ。自分で決めて、自分で準備して、自分で責任取って、それの何が悪いの？自分自身の支配者であることは人間の義務。その放棄はただの怠惰よ。そんなことはしちゃいけない。流されちゃいけないことなのよ。判断も評価も行動も感情も、頭の先から爪の先、血の1グラム、涙の1滴だって自分のものじゃないなんて。どんなに甘美に見えたって、それは人としての尊厳を。いいえ、そうなったらもう人じゃないんだから、気にする必要なんて。最悪な単語があった気がしたんだけど、何かの聞き間違いかしら。自覚なんてないもん。私は合理的かつ優雅な背景主義者なだけで、犬なんかじゃ。違う違うったら、なんて叱られてホッとしてるの私。こんなの私じゃない。はあ、でもなんかすごく楽になってきた。どうして私やっぱり犬なの？ううう、違う、絶対違う。私はいつでも理性的なんだから。高度すぎて理解できないだろうけど、ちゃんと先のことまで考えて動いているんだから。私は完璧なの。そうでなくちゃいけないの。ただの一度も弱音を吐くわけにはいかないんだってば。泣き声、泣き声って私泣いてないもん。当然の主張してるだけだってば。なんでそんなひどいことばっかり言うの？なんで本当の私を見てくれないの？だって私たまには楽になりたくて、素直になってみたかったの。何よ、それが悪いの？自分のこと考えたっていいじゃない。自分が一番可愛いのは当然でしょ。やめて、もうやめてくださいっていうことを聞きます。私言うことを聞きますから。責任を取るのは嫌なの。だって素直になれない。責任なんて持ったら言いたいことも言えないの。そんなこと言われたって私は自分が可愛いの。それが自然なんだって気づいたの。今さら何が正しいなんて。
それでいいんだ。これが私。本当は弱いくせに精一杯強がって、最後まで強がってみせる私。そうよね、それが遠坂凛だった。私が一番好きな私の信念。ああ、気持ちいいけど恥ずかしい。全部見られちゃうのって。でもこれでいいのよね。心の底の自分だけは変えられない。私はこれでいいんだ。ここから出たら忘れちゃうだろうけど感謝してるわ。ありがとう、私を解放してくれて。うん、でもこれだけは言わせて。後で一発思いっきり殴らせて。うん、頭痛。何よこれ、私なんで倒れてるの。あれ、私どうして。確か赤いランサーと契約して。あれ、誰よ赤いランサーって。顔を思い出せるのに、それ以外全然思い出せない。私どうなってるの。っていうか、ここどこ。今まで何があったの。待って、何それ。じゃあもしかしてさっきまでのあれ夢じゃないの。私なんかすごいことしてなかった。ところがりんちゃん、現実でございます。こうなってはおとなしく受け入れてください。りんさん、大丈夫、人の噂も75日ですよ。それこそ無限にあるじゃないですか。落ち着きましょう、月の女王様。あなたたちはどうあがいてもあらゆることに間に合わないんですから。あいつよ、マスターを月の裏側に引きずり込んで私を捕まえて迷宮に組み込んだ元凶。あなたもこっちにいるのなら覚えはない？聖杯戦争中、フロイノに襲われた時、今の女の声を聞かなかった？ええ、そうです。私があなたたちを陥れた元凶。ムーンセルの半分、月の裏側を支配する本当の月の女王。はじめまして、
哀れな子羊さん、そしてようこそめくるめく桜迷宮へ。叩くのはなし。外に出たらあいつにまた捕まっちゃう。今はここで様子を見て。様子を見てどうするんですか。急いでいたのはリンさんなのに。まあリンさんなんてもうどうでもいいんですけど。初めての人もいるんだし、ここは初回サービスということで特別扱いしなくちゃですよね。ちょっと待ってください。今そっちに行ってあげますから。まあ実際の話、この通り先輩には逃げる時間さえあげませんけどね。覚悟してズタズタになってくださいね。は？私がさくらなのかですって。馬鹿にしないでください。頭のてっぺんからつま先まで違います。この私があんな弱虫で性格ブスなわけないじゃないですか。私はさくらであってさくらではない存在。もうあんな管理 AI ではないんです。私の名前は BB。 何の略称かはご想像にお任せします。ベベでもベイビーでもお好きにどうぞ。その物言いってことは変化の術じゃないってことですね。それにこのまがまがしさ、管理 AI どころかムーンセフそのものに近い量子。よろしくない状況のようです、ご主人様。でも先輩、せっかく助けてあげたのにどうしてわざわざ出てくるんですか。あの甘やかすだけのいい子ちゃんのところでぬるぬるお気楽ラブ&コメディの生活でもしてればよかったのに。なのに出てきたってことはまだお仕置きが足りないってことですよね。せんぱい、もしもし、もしもし、聞こえますか。急にモニターが黒く染まったのですが、そちらで何か。レオン、急いで経緯を。私がフォローするから早く。この層はもう普通のアリーナよ。経緯だってできるはず。今の声はミス東坂。さくら、ミス東坂の引き戻しを迅速に。事情は後で、スピード優先です。急いで。はい、生徒会の全リソース、強制退室に回します。あら、もうお帰りですか。そんな急ごしらえの転移プログラムじゃ迷宮の壁は破れないと思いますけど。でも判断は大正解です。勝てない敵には立ち向かわない。黄色は危険、まだいけるはデッドフラグ。
これに懲りたら校舎から出ないでずっと引きこもっていてくださいね。安全地帯から一歩も出ないでいればそのうちハッピーエンドが落ちてきます。本当ですよ。だってどんなに待っても終わりがないなんて最高の最終回じゃないですか。連載の引き延ばしとか大好きでしょ。そんな疲れ切った状態で戦える相手じゃないわよあいつは。分かってるの？あいつは128体のサーヴァント、そのほとんどを食べた怪物なのよ。サーヴァントを分解してその記憶容量を取り込んで今じゃもう手のつけられないギガストラクチャー、それがあいつ。そうですよ、私の計算能力はセラフの書き換え可能域に達しています。世界のルールを左右できる存在です。だからちょっとかわいそうですから先輩のお手伝いをしてあげますね。その転移プログラムじゃ桜迷宮の壁は越えられませんから。はい、ふーんです。それじゃあゲームを始めましょう。あなたたちは無慈悲な夜の女王の囚人。一人一人ゆっくり確実に終わりをあげます。期待していますよ先輩。あなたは最後まで生き残ってくださいね。